ましょう。続いてがニトロレーシング。世界を席巻したこの男が走ります。ニトロ羽賀紀之。最終戦、まず一発目決勝レースライダーをご紹介してまいりましょう。 PW 選手権オールスタートはゼッケン63チーム3強江口和成。続いてまいります。セカンドグリッドからはどんぶり兄弟軍団榊原親子丼大岩みゆき。3番グリッド参りましょう。中尾ちゃんテイスト頑張れ。ゼッケン19番の吉国。そして続きましては軍団ごめんなさい、どんぶり兄弟軍団榊原メガ牛丼長新井信弘。続いて参りましょう。続いてがニトロレーシング。世界を席巻したこの男が走ります。ニトロ羽賀紀之。続きまして鈴木の中洲健康促進 RT。 意味深なチーム名ではありますが、ゼッケン7鉄人松本智彦。そして続きましてがどんぶり兄弟軍団榊原カルビドン榊原仁。続いてまいりましょう。 WOP レーシング馬丼前畑実。最後ご紹介いたします。 NCC ファクトリー最終コーナーからスタートしてどこまで来るか。キング中村圭司。それでは行きましょう。ウォームアップラップ1周。ウォームアップ